こんにちは。あんまりそういうタイプじゃないけどね。いいと思います。ちょっと雨も吹き飛んでくれればいいですけど。改めましてというか、はじめまして、綾乃小路里奈と言います。皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。では最初の曲なんですが、キロロさんの未来へを歌わせていただきますので聴いてください。そうか、全然してない。もうちょっと時間かかるかな。そんなにかからないけど。はい。はい。じゃあ、これからやったね。はい、行きます。はい。
私たち綾乃小尻のですね、実は、一昨年からこの出版に参加させていただいておりまして、で、最初はギターと2人でコンビでやってたんです。で、その次の、去年出させていただいた時には3人になって、で、今、この3人のバンドでやっております。今日はなぜサックスの子がニコニコしているかと言いますとですね、一昨年、去年、あ、じゃ、去年とあと違うバンドのですね映像を見ていますと、どうもですねサックスのエリナちゃんが不愛想な顔をしているということが映像を見て判明しまして、今日は終始笑顔でいこうということで笑顔でおります。ではでは続いて、次はですね、ちょっともう初夏に近づきつつあるのですが、ちょっと春めいた曲を、竹内まりやさんで色ホワイトブレンドという曲をちょっと演奏してみたいと思いますので聴いてください。何年いやもう準備してるとかそんなのいらない。はい、行きましょう。竹内まりやですね、中山美穂ではないです、はい、竹内まりやです、中山美穂ではなく竹内まりやさんですね。はい、いいですか。はい、お願いします。
もう雨足がぐんぐん強まってきてしまいました。先ほどハモッチャンズも言われてたんですけど、本当に一昨年去年と強風に見舞われ、もう楽譜踏み立てが倒れるぐらいの強風で、すごいちょっとこう風に悩まされていて、まあ蚊も多いね今日ね。まあ今日はこんな大雨で、本当足元の悪い中見に来てくださった皆さん本当ありがとうございます。ありがとうございます。ではでは、次の曲ですね。はじめちとせさんが2001年にちょっとインディーズの時にちょっとカバーした曲なんですけど、キャロル・キングさんのホーム・アゲインという曲をちょっと歌わせていただこうと思います。では、はい、聴いてください。すごい繊細なんですよ。なのでちょっとエルナさんちゃんのサックスがですね、ちょっとすごい、もう本人ちょっとビードがバリバリでって言って、ちょっとシュンってなってるんですけど、で結構こうサックスの見せ場とかが多い曲が多くて、ちょっと頑張って吹いてます。笑顔は保ててるかな。今日は意外に忙しいもんね。ずっと見たもんね。去年はあんま吹くところがなかったけんね。映像見たらもう吹くところがないとずっとこうやってボーしてるんですよ。もうそれがね、今日はみんなからね、今日のテーマはもう笑顔やけね。笑顔でしましょう。では続いての曲はですね、私もよくカラオケとかでもそうですし、こうやってカバーもいろいろさせていただいているんですが、生き物係さんの曲を1曲させていただこうと思います。でこの曲はですね、シングルにはなってないんですけれども、アルバムの中に入ってて、全国高校サッカー選手権大会応援歌となっている曲です。でちゃんと言ったよ。ちゃんと調べたらちゃんと言うよ。
私あの結構ですね、生き物係さんとかもあのすごいこういい曲多いんですけど、この曲結構こうあの曲と詞がこうちょっと合ってないって言ったらおかしいんですけど、ちょっと独特な詞、歌になっておりまして、まあ、ちょっとそこのところも聴いていただけたらと思います。生き物係さんで心の花を咲かせよう、聴いてください。ワン、ツー、スリー。Yeah.
しもしということで、うん、では続いては最後の曲となります。最後の曲はですね、皆さんドラマでトリックって見たことありますか？仲間由紀恵さんが出てたものなんですけれども、それトリックのレス2の主題歌になりました鬼塚千尋さんの流星群という曲を最後に演奏して終わりたいと思います。今日はどうもすみません、足元の悪いのが長々と聞いていただきましてありがとうございました。では最後の曲聴いてください。最後の最後の曲でこんなことするんだな。そんな大丈夫。いいですか。はい、行きましょう。
ありがとう。